なあ霊夢、過去に二次三次の神コンビについて2本の動画にわたって紹介したのを覚えているか？もちろんよ、大好きなコンビをたくさん紹介できてすごく嬉しかったわ。そういえば、神コンビって言ってもジャンルがいろいろあるわよね。そうだな、歌がうまいコンビ、プロレスや掛け合いが面白いコンビ、とにかく仲良しなコンビといろいろあるぜ。せっかくだから今回は、二次三次の神定定コンビ名シーンについてまとめていこう。ちょうど定定を補給しないといけない時期だったから助かるわ。それじゃあ早速見ていこうか。起立、気をつけ。まずは、運動未来チャレンジや体のあらゆる部分が壊れているということでもおなじみ、イカれた男子校非常勤教師の運動未来さんと、二次三次シーズン2期生第一弾出身で、ダンスにタロット占いに落語ととにかく多趣味な上に、重度の二次三次ファンでもあるライバー、神田翔一さんのコンビ軍艦だぜ。やっぱり軍艦は出てくるのね。私も二次三次の定定って聞いた瞬間に頭に浮かんだわ。一応先輩後輩の関係ではあるもののそれを感じさせないような同期としての仲の良さがあって、よくカップルとしても扱われるくらい最高なコンビだよな。今回は、軍艦コンビと星川さらさんの3人で行われた 3D 配信の軍艦定定すぎるシーンを見ていこう。ちょっと待って。そう、本当に大丈夫。ああ苦しめる。ああ神田くんが軍道先生をお姫様抱っこしてるの最高すぎるわ。そうだよな、その横で限界化してる星川さんの様子も面白くてセットで最高な展開なんだぜ。スタッフさんのカメラワークもすごく良くて、この配信全体を通して軍艦の良さが伝わってくるわね。今後も軍艦コンビは推し続けていきたいよな。リスナーからは、星川が俺らの気持ちを代弁してくれるから、合法腕組みしてるだけでいいわ。星川が激プッシュして、軍艦を結婚まで運ばせてほしい。なんだかんだ3人とも楽しそうで最高。といったコメントが寄せられていたぜ。続いては、二次三次には珍しい社会人健常識人枠の一人で、キレキレのツッコミを見せてくれる。かと思いきや、親しいライバーと集まった時には悪ノリがとてつもなく加速するプログラマーでもあるライバー八代築さんと、異世界のとある国、とある町でとあるバーを経営していたという謎の経歴を持つ。お構えルフ、花畑チャイカさんのコンビヤシチャイだぜ。ヤシチャイは多方面から支持を受けているわよね。リスナーだけじゃなく他のライバーからもヤシチャイはガチって言われたりしてて、仲の良さというか親密さというか、言い表せない何かを感じるわ。今回は、二次三次所属のライバーであるシスタークレアさんがオフでのヤシチャイ定定について、リークしてくれたとっても貴重なシーンを見ていこう。ヤシロさんは傘持ってなくて、チャイちゃんとあいあい傘してました。密告みたいな。密告。本人たちの絡みを見ているとわかる定定ってあるけど、こうやって周りの人に証言されているところを見るとよりガチっぽさが増してくるわね。そうだよな、配信中の絡みやおふざけはカメラがあるからっていう理由があるけど、オフの時でも仲がいいってわかると本当に嬉しいし、何より強い定定を感じられるよな。今後も男子中学生みたいなノリのヤシチャイコンビを応援していきたいわ。リスナーからは、こいつら前も取り木一にどうこう言ってるけど自分たちも大概なんだよな。この二人はライバー用関係なく、普段からの親友って感じがしてとにかく最高。ヤシチャイはあり、異論は認めない。といったコメントが寄せられていたぜ。続いては、レインドロップスの一員で赤メッシュの似合う青少年枠かと思いきや実は、ショタコン、普段子枠のライバーでもある大学生サイブサアキナさんと、超人気イラストレーター伊藤ライフさんを生みの親に持つ、立てばアクティブ座ればポジティブ歩く姿はセンシティブ、というキャッチコピーでもおなじみ、藍園まなみさんのコンビベニズワイガニだぜ。ベニズワイガニね。そういえばなんでこんな名前になったのかしら？コンビ名の由来だが、ベニは三枝さんの赤メッシュがベニ生姜と言われていたこと、そしてズワイガニは藍園さんのデビュー前のツイッター名がズワイガニであったことに由来しているんだ。配信を見る前にそのエピソードだけでお腹いっぱいなくらい面白いわね。今回は二次サバ夏祭りというマインクラフト内で行われた企画の、ベニズワイガニの二人が花火を見るシーンの定定を見ていこうか。藍園さんみたいです。どういうこと？見たいって。藍園さんのよう。まるで。どういうこと？藍園さんみたいだなって。夏祭りに来たカップルみたいな感じですごくいいわね。見ていてほっこりするわ。そうだよな、花火じゃなくて藍園さんを見ていたってふざけながらも断言する三枝さんの様子も、すごく微笑ましくてこのコンビの良さをプラスしてるよな。このつかず離れずの空気感、壁になって見守っていたいわ。リスナーからは、藍園さんがアッキーナいじってるのも、その逆のシチュエーションも最高だから二度美味しいコンビ。これくらいのゆるい幸せをずっと続けていってほしい。二人が笑い合ってるだけで世界が平和になってるから今後とも仲良くしていってくれ。といったコメントが寄せられていたぜ。
続いては、2時3時ゲーマーズ出身、サタンの娘でサキュバスっ子である魔界のリリムさんと、有名企業の CEO を父に持ち、イギリスと日本のハーフの中学生ライバーうずきこうさんのコンビ、お利口だぜ。中学生カップルみたいなノリのコンビで見ていてとっても微笑ましいのよね。それに改めて公式プロフィールを見直してみると、二人ともお父さんがすごく偉い人なのね。そうだな、第3次杯コラボをきっかけにどんどんコラボしていき、ギャルゲー配信ではお互いのキモさを競い合ったり、デッドバイデイライトというゲームの配信ではカップル RP をするなど、男女ペアながら独特の芸風が特徴的で見ていて飽きないコンビだよな。2019年夏に開催された、1週間にわたるお利口コンビの企画お利口ウィークも大人気だったんだぜ。今回は、お絵描き心理テストの恋愛編に挑むお利口コンビのテイテイシーンを見ていこう。目の前にいるからさ、なんか、いやもういい。ええ、こうって書け。嫌だ。嫌だ。リリムちゃんの回答を自分に誘導したのってやっぱり、そんなことはないと思うけど、とにかく仲良しって感じで、やっぱりすごく面白くて、さらにテイテイってコンビよね。その通りだと思うぜ。他のテイテイコンビには見られないガヤガヤ感があって面白さも大きいよな。軍艦は夫婦、ベニズワイガニがカップル、オリコウはゲボ、みたいな言葉もあって、紹介を聞いていたらこの言葉が広まっていった理由もよくわかるわ。リスナーからは、これは匂わせじゃなくてかがせだよな。ここまでテイテイだと普通にゲボ吐きながら見ちゃれるわ。ウフコウが自分で言ったくせに気まずそうにしてるの好きすぎる。といったコメントが寄せられていたぜ。続いては、ヘルエスタ王国の第二王女で文武両道人望激アツプリンセスのリゼヘルエスタさんと、デビュー直後から鬼畜ゲームである超魔界村の連続配信を行ったり、レトロゲー、フロムゲーの長時間配信を行ったりと、普段のゲーム配信は耐久配信になりがちだけど、素敵な歌声も魅力的なライバー鈴原ルルさんのコンビ、リゼルルだぜ。リゼルルね、2021年6月のルルちゃんの引退まで私もずっと応援してたわ。2021年6月30日、つまり鈴原さんの引退当日に公開された、リゼルル二人での、帰り道は遠回りしたくなるの歌ってみたわ。歌詞の雰囲気や二人の歩んできた道のりも相まって、約1年経つ現在でも愛されている動画の一つだよな。リゼルルコラボが行われていた頃のテイテイシーンもたくさんあるのだが、今回はリゼさんの配信にトラブルがあった時に鈴原さんが颯爽と駆けつけた、引退後でもつながりを持っているということがわかるテイテイシーンを見ていこう。止まった？生きてる？誰もいない。いや、チャットをポップアップすれば。あ、いたいたいた。あ、え、嘘？マジ？鈴原の姉子。この配信があったのが2022年の5月だから本当に最近の話よね。この配信には鈴原さんの姿も声も載っていないけど、確かに存在してるってことがわかるよな。またいつか何かしらの形でリゼルルが見られるといいわね。そうだな、でももしもそんなことがあったら絶対発狂してしまうぜ。リスナーからは、もういないはずの人が力を貸してくれる展開、めちゃくちゃ熱いよな。生きてるって教えてくれた、が、ダブルミーニングになってて感動した。今でも鈴原がリゼさんを見守ってくれてるのが本当に最高すぎる。といったコメントが寄せられていたぜ。続いては、2時3時ゲーマーズの一番やり、癒し系男子大学生ライバーのカナエさんと、2時3時で3人目の日英ハーフであり、さらには3人目の夫愛、破天荒なトークが魅力的な星川沙羅さんのコンビ、カナエ星だぜ。もともとは一層一世というコンビ名だったけど、わかりづらいって理由でカナエ星になったのよね。そこのノリでコンビ名を変えちゃうようなゆるさもこのコンビの素敵なところよね。この二人はマイクラ全実績解除の旅というかなり長期的な企画に始まり、様々なゲームの長時間配信を我々に届けてくれているんだ。2020年8月に公開されたチューリングラブの歌ってみた動画も現在620万回再生されていて、この二人の高い人気を証明しているわね。今回はちょっと落ち込んでしまっている星川さんを元気づけようとするカナエさんの、カナエ星テイテイが感じられるシーンを見ていこう。落ち込まないの？うちらここまで頑張ってきたじゃん。頑張ります。いいじゃん、ちょっとぐらいミスっても。相方が落ち込んでる時にそっと慰めてあげてる感じが最高ね。この二人の友達と恋人の中間みたいな曖昧な関係にハマっていったリスナーも多いんじゃないか。他のコンビには見られないこの二人だけの特別な関係性や雰囲気が今後も見られるといいわね。そうだな、また次回のコラボが見られるまで待機していよう。リスナーからは、カナエ星テイテイが過ぎるわ、眩しくて見られない。この二人の絡みが最高すぎる。週に8回はコラボしてほしい。星川を元気づけようとしてるカナエくんマジで最高。といったコメントが寄せられていたぜ。続いては、属性盛りまくりな医療従事者で、チューリップ組の白&ピンク担当健やかなさんと、まるで未亡人のような色気をまとったナイトキングダムの女王白雪智恵さんのコンビ、クロシックだぜ。
やっぱりクロシックは入ってくるのね。女性同士のコンビでテイテイといえば、多くの人がこのコンビを思いついたんじゃないかしら。個人配信でもお互いの声が入ったり話題に登場することも多く、半同棲状態だった時には、白雪家のものや配信環境がスコヤさんの使いやすいように改造されていたらしく、その話からも親密な関係性が伺えるな。配信の内外問わず、この二人が揃った時はすぐに純度と湿度の高いテイテイが始まってしまうから、見る時にはちょっと注意が必要かもね。今回は、配信中にテイテイすぎるイチャイチャを見せてくれるクロシックの最高なシーンを見ていこう。よいしょ、これでいいや。ねえ、ねえ、何？私をいい枕にしてるな、それ今。うん、まあまあまあ。この二人本当に最高ね。もうそれ以外に言えることがないわ。そうだよな、リスナーのほとんどがこのシーンで尊ししたんじゃないか。最近はクロシックとしてのコラボが少し減ってきているけど、今後またこのテイテイが見られるといいな。それまでいくらでも待ち続けるわよ。リスナーからは、需要が高すぎるのに、供給がそれを上回っているのでヤバすぎる。全人類これを見てほしい。今後世界遺産に認定されてもおかしくないレベルのテイテイだよな。といったコメントが寄せられていたぜ。続いて、男性ライバー同士のコンビでテイテイやガチと言われる中でも代表的なコンビを紹介するぜ。二次三次所属の人間の中では最年長、スポーツが大好きな元の丘のおっさんライバー舞本圭介さんと、レインドロップスの一員でもあり高すぎる歌唱力、そして面白すぎる雑談が魅力のピエロ。上力一さんのコンビ、舞本力一だぜ。私たちの動画でも舞本力一は過去数回にわたって出てきているわよね。そうだな、他のライバーの組み合わせも紹介したいんだが、いかんせんこの二人がガチすぎて、何度も取り上げざるを得ない状況なんだぜ。巷では、女同士のクロシック、男同士の舞本力一なんて言われたりもしていて、そのガチさは知れ渡っているものね。今回は、二次三次ローションカーリング選手権という企画の中で見られた、やっぱりこんなところでも仲良し名前も取り聞きのテイテイシーンを見ていこう。この二人は本当に何なの？ってくらい仲良しよね。他の動画でハマイも取り聞きは共依存しているという話もよく出たりしていて、ガチな感じが強いよな。また、この二人がやっている深夜ラジオ舞本力一では、二次三次の公式集合絵で絶対に二人が隣になれないことを、嘆くという面白すぎる回もあるから、興味のある人はぜひ見てくれよな。リスナーからは、クロシックの濃厚な絡みは美しいし、舞本力一の濃厚な絡みは、人間失格ばりの女性遍歴を持った舞本が、なんやかんやり力一への依存に落ち着くのヤバすぎて好き。これから何年経とうともおっさんたちの共依存は続いていってほしい。といったコメントが寄せられていたぜ。今回は、二次三次のテイテイコンビについて紹介していったぜ。知ってるコンビの動画は見返したくなったし、知らないコンビの動画も見てみたくなったわ。リスナーのみんなは自分の推しコンビが入っていたかしら？もし他にもおすすめのコンビがいたらぜひコメントで教えてね。また、テイテイコンビはファンの人たちの界隈で楽しむものでもあるから、ライバーさんのコメント欄にむやみに、名前を出したりはしないようよろしく頼むぜ。今後も二次三次の紹介動画をたくさん投稿していくから、チャンネル登録や動画の高評価をよろしく頼むわ。それじゃあ今回も、ご視聴ありがとうございました。今回は二次三次ライバーの男女のテイテイシーン8選を紹介するぞ。いろいろなライバーさん同士の絡みを見るけど、男女に限定してくれているゆっくり配信は少ないから嬉しいわ。同性同士の絡みとはまた違った尊さがあるからな。でも私、恋愛的なカップリング要素は少し苦手なのよね。安心してくれ。そんなこともあろうかと、兄弟愛系や親友系に絞った上で、同期や仲良し男女のテイテイな瞬間を厳選したので、最後まで楽しんでいってくれると幸いだぜ。キリッ、気をつけ。まずはじめは、メリッサ・キンレンカさん、イブラヒムさん、クレン・イール・スタリオさんの同期3人名符だ。それぞれの頭文字を取ってメイフと呼ばれていて、同期ユニットとして活動していたんだぜ。過去形ってことは、解散したの？実はメリッサさんが2022年5月末で卒業してしまっていて、今はもう見られない貴重なグループなんだ。なんだかちょっと寂しいわね。だが、1年以上経った今でもメイフが尊いと、思うリスナーさんは数多く存在しているんだぜ。3人は兄弟のように仲が良く、見ているだけで癒し効果があったんだ。そのうちの一つをご紹介しよう。彼女にするならイブちゃんかな。だってイブちゃん女だと思われてるよ。まあその側面はあるかもね。イブちゃん女だったん？まあその可能性もゼロではない。マジ？マジ。え、じゃあ私と結婚できないじゃんイブちゃん。いやお前とは結婚しねえよ知ってる。どうなってもしねえよ
悲しい。彼氏にするならメリー、わかる、うん、イブは俺のものだよ、だってありがとう。キモ。はい、お前死んだ。小学生みたい。はい、お前死んだ。バリア。仲がいいからこその会話って感じで、まさに定型だったわ。小学生ノリが3人の中で定着してるのもまたいいよな。他のライバーさんとの絡みでは見られないシーンだったわね。リスナーからは、イブちゃんちょうどいい感じのオタク声みたいなの混ざっててちょうどいい、こういうつかず離れずの関係すこ、冥府のゆるふは兄弟感好き、といったコメントが寄せられていたぞ。とっても微笑ましい瞬間だったわね。後世に語り継ぐべきワンシーンだったな。続いては、ずしりの3人の定型シーンだ。誰と誰のグループ名になるのかしら。ずしりは元ゲーマーズ3期生のクズハさん、椎名ゆいかさん、魔界のリリムさんのコラボユニットなんだ。同期だが、仲良し子よしというよりかは腐れ縁の悪友みたいな感じでいつもコラボ配信を行っているぜ。3人のうち、2人は魔界出身だものね。今回紹介するシーンはゲーミング PC の案件用のものなんだが、いい意味でゆるい配信になっていたんだ。わちゃわちゃしてたのかしら。それでは早速ご覧いただこう。はい、というわけで優勝者の俺にはアルティメットノートの GP66 シリーズがもらえますイエーイ。いや、ちょっと使わせていただきたいと思います。外出増えてきたんでね、まあ最近はまあちょっと時代の流れ的に出てないんですけどね、寝っ転がりながらなんかネットサーフィンでもしようかなと思います。性能生かしきれてないけど、はい、嬉しいですすね。うん、大丈夫。いや、ごめん、ちょっと大丈夫。うん、いや、でも分かる、分かる、ね、いや、クザがまさかそんな、うん、いや、まあ思うこともあるけど、んなんだ、うん、なんだこれ。さて、そろそろお別れの時間となっていますが、ここでプレゼントキャンペーンのお知らせです。現在 MSI の公式 Twitter でフォロワーの合言葉を引用リツイートと、明るく言ってくれ頼む。今日配信で頼むよ。使用した PC GF65X や書き下ろしイラストのクリアファイルが当たるキャンペーンが開催中です。詳しくは MSI さんの公式 Twitter をチェックしてください。そしてその合言葉を発表、リリムお願いします。シシありがとう。はい、合言葉はちょっと、MSI、お願いだから楽しそうにやって。はい、 MSI ゲーマーズやってねえです。はい、合言葉 MSI ゲーマーズということで、はい、MSI さんの公式ツイッターフォローしてキャンペーンツイートをこの合言葉と一緒に引用リツイートすることで参加ができます。参加可能です。放送概要欄に今回キャンペーンの特設ページや紹介した機種の紹介もあるので確認するようにね、ぜひぜひ確認してくださいね。よろしくお願いします。ねえねえ、そん案件で感情優先するやついる？頼むわ。ちょっと誰のせいでこうなったと思ってんの。自分らのせいだろそれは。誰の感情優先にすんなとか言うけど、仕事だから。仕事だから、仕事だから、仕事だから、当たり前だろ、仕事優先する。なんで一緒にやってきてんだよ。お前らパソコン欲しかっただけだろそれ。違うよ、みんなで使いたかったんだよ。どう使うんだよ。私だって優勝したら絶対みんなで渡そうって思ってた。もうデスクトップとか3人の待ち受けにねしようと思ってね。MSI さん絶対後悔してるよこれ。ちょっと間違えましたねってなってるよこれ。担当の人結構自由人なはずのクズハさんがずしりになると苦労人に変わるのが面白いわね。リスナーからしたら案件配信じゃなくてただ PC を欲しがる3人にしか見えないと思う。リスナーからはクズハ兄ちゃんが見れて安心です。案件なのに普通に面白くてめっちゃ笑った。ずしり派供給足りてないからもっとやってくれ、といったコメントが寄せられていたぞ。お兄ちゃん属性と妹属性が一度に摂取できたわね。
続いてはベルモンド・バンデラスさんとアンジュ・カトリーナさんのカップリングベルアンの中から紹介しようと思う。この二人は恋愛要素がない人たちなの？アンジュさんの特技が親しい人を巻き込んで茶番劇をする。なんだがベルモンドさんもこれの巻き添えを毎回食らっているという感じだな。ファンからしたら定々茶番劇になるのね。今回は2時3時のじゃんけん大会配信でのワンシーンだ。早速ご覧いただこう。イエーイ。声低い、心の中にテンションが低いな。いや運命ですよね、私これ思うんですよ、運命だなって。私たちが聞き合わせえ、いや運命だと思うな。茶番って言いましたよね。いや運命聞いてましたよ。運命ですよ。あの茶番、運命ですよね。茶番一杯のご飯とかを共有する仲なんだなっていう話をしてた、うん、そうなんですよね、うん、結婚したわけだし、その話をね、知らないそれ。素晴らしいですね。いいですね、ワクワクです。いやベルモンドさん、若干抑え気味だけどベルモンドさんの方からちょっと言わせ、はい、コメントがあれば聞かせてもらってもいいかな、意気込みなどあれば。はい、なんかもうね、始まるまではたかだかじゃんけんだろうと思ったけど、なんか試合が進んでいくとどんどんなんかこっちのあの心の中の心配具合がどんどん張ってくんだよね。そうなんです、不思議だね、じゃんけんなのに。それ濃いですよ。いやもう出た出たすいません、続けてもらって。そうですね、濃いですね。濃いです。全肯定なんだ、グエルはそこに対して。運命ですし、濃いですよ。はい、その通りです。な、はい、乗るな。じゃあ対するアンジュさんは何か意気込みある？いや、じゃんけんってね、心理戦なんですよ。お、そう、私ね、パー出しますよ。パー。おー、揺さぶりをつけていくね。もうベルさんはね、そう、私のこと好きなはずなんで、絶対グー出すと思うんで、ね、本当に俺がグー出すと思うんだな。ええ、信じてて。私の思いを胸にグー出して信じてるんで、ええ、頑張りたいと思います。俺あんまりアンジュさんが心理戦に勝ち上がってるイメージはないんだけれど、果たしてこの心理戦成功するのか否かといったところだね。いやもう心理戦は仕掛けてる時点で心理戦ですから。まあ確かにね、そのフィールドを作り上げてる連携術ですね。確かに。分かった、俺グーでいいんだな。グーで本当にいいんだな。グーでいいっすよ。心理戦に対する圧が。グー出すんですか。あった、絶対バラだ、絶対バラだ。圧と心理戦の戦いが始まりました。というわけで、ではきっともお二方とも、ここで何の手を出すか決めたところだと思います。そうだね。では、私の方からですね、じゃんけんポンとコールをしますので、ポンのタイミングで手を出していただいて、ポンのタイミングで、2人とも何を出したか叫んでください。はい、はい、それでは参ります。じゃんけんポン。グー。なんでだ、マジか。ベルモンド・バンデラスさんがグー、アンジュ・カトリーナさんがチョキってことで、ベルモンド・バンデラスさんが勝利しました。嘘、え、好きってこと。何、え、嬉しい。だって嘘ついて負けたら恥ずかしいじゃん。確かに。え、それ私が恥ずかしいやつになるんで、刺さってるんで私。かっこいいな。マジか。バカめ。クソ。いや、そっか。いや、私も好きですよ。あれだした。タイヤリ。あれ勝った気がしない。これはあれかな。相手を信じ、そして己を信じたストレートのグーで勝利をしたっていう感じかな。アンジュさんが恋の心理戦を仕掛けようとしてたみたいだけど、ベルモンドさんの圧に負けちゃったのね。恋の駆け引きはダメだったみたいだな。それでも面白くなり立つのがさすがよね。リスナーからは、抽選会から戦いの流れまで、このペアは何から何まで完璧だった。ベルさんの愚かな、がかっこよすぎて惚れた。アンジュ、さよなら。すべてにおいて完封した男&どう転んでも嬉しい女。といったコメントが寄せられていたぞ。ベルモンドさんが勝ったはずなのにアンジュさんが勝った感があるのも不思議よね。2時3時7不思議かもしれないな。続いては酢飯組の定々瞬間を紹介するぜ。酢飯組といえば、博士冬木さん、夜見れなさん、鏡隼人さんのユニット名よね。よく知ってるな。この3人は同期で結成されたメンバーなんだが、夜見さんママを筆頭に配信内では仲のいい姿が見られるんだ。夜見さんってママの立ち位置だったの？日によっては妹になったり娘になったりとして変化するがな。今回は体力測定中のわちゃわちゃシーンをご覧いただこう。運営さんが出してくれましたよ。で、社長、じゃあこの状態でまっすぐ立って、なんかグリップ短くないですかこれ。そういうもんですよ。嘘。じゃあ一個、はい、まっすぐ立って。え、めっちゃ短い。あ、社長、切れてます。グリップこんな短いことあります？はい、ほぼすでに握り拳なんですけど。わかりました。私でちょうどよかった。
思って。まっすぐ立って。はい。はい。いきます。はい、曲げちゃいけませんよ。いや、グリップの調整が。あ、ちょっと、それ卑怯ですよ。社長、それは何が、何が。いや、それは。これダメなんですか。それダメですか。え、これダメなんだ。まっすぐ、これ。え、まっすぐじゃ、まっすぐじゃ、まっすぐじゃ、ちょっと偏っただけです、今。ダメだよ。え、ダメなんだ。ダメですよ。ダメ、ダメ、ダメ、ダメ。なんで別に良くない？え、ダメなんですかこれ？まっすぐ、あの、曲げちゃいけないんですよ。本当に、本当にまっすぐってことですか？基本、本当に気をつけから。腕も曲げちゃいけなくて、足も曲げちゃいけない。でもさ、なんか普通に体育の授業の時、こう動いてた感じあるけど、あれ間違ってたんだな、もう。はい、どうぞ。え、そう、みんなあんな感じなのとか。え、ダメなんだ。はい。こういうことか。おー鏡社長の時折外れる敬語がまたいいわね。同期だからこそ気が許せる部分もあるんだろうな。リスナーからは、日曜日に親子ではしゃいでる家族感好き。2時3時の同期コラボからしか得られない幸せ成分は確かに存在する。酢飯組で世界が平和になる。といったコメントが寄せられていたぞ。それにしても楽しそうで幸せなひと時だったわ。続いては、先輩と後輩の関係でありながらも、デビュー日が近いことから仲良くなった星見ナイトの二人だ。星川沙羅さんと不破湊さんが一緒に配信をするときに使うコラボ名よね。ああ、少々煽り癖のある星川さんと、受け身な不破さんが絡むと笑いが止まらなくなるくらい面白いんだぜ。まさに異色のコンビね。今回は2022年の夏に不破さんが行った1ヶ月ラジオ体操配信でのシーンだ。早朝からゲスト出演をしてくれた星川さんをいたわる姿と、それをいたわれる姿が、2時3時会を震撼させたんだぜ。あ、せーの、おはようございます。サラちゃん、聞こえる？聞こえる？今日なんか天気悪くてめちゃくちゃやばいらしいねんけど。やばいね。こんな時にでも体操してくれてありがとう。ちょっとこんな日は体操したくない。したくないよな。え、したかった？こんな日に体操したかったって？いや、ちょっと先生、すごい、あの、したくなかったから。じゃあ、そっかそっか、よかった。本当に早起き好きで。ここでもな、ちょっと良くないよな、あんまな、今日な、天気が。そうそうなるな。やめるか、移動、これちょっと俺の力でこれ消そうか、これな。うん、ちょっとなんか、俺だけパラソルないからさ、寒いねんな、これ肌な。うん。さすがにな、そこ入りたいけどな、ちょっとな。もあ、そうそう、燃えたくないからな、ちょっと俺はな、そっち行かれへんからな。まあね、今のご時世な、ちょっと風がね、大変な時期なんですよね。そういうのを飛ばすぐらいな、ね、俺たちバーチャルの世界でぐらいは、朝を彩ろうぜ。飛んでけ風よ。うおー。あ、おはようございます。本日は、星川沙羅ちゃんにお越しいただきました。ちょっと待って。おはようございます。あ、おはようございます。すいません、なんか朝からカロリー高くて。顔飛んでった。顔飛ぶことはないよ、アンパンマン。食べようか、せっかくやし。え、待ってよ。あ、全然いいっすよ。久々じゃない？手動かんくない？朝からとてつもなく賑やかだったわね。不破さんの脊髄トークもしっかり炸裂していたな。二人のテンションのギャップについていくので必死だわ。さすが、星見ないとね。リスナーからは、星川ふわっちのボケ死ぬほど拾ってくれるのめっちゃ面白い好き。朝からこんな笑えるのは陽キャだからか狂ってるからだと思った。朝からいっぱい笑って元気出た。二人ともありがとう。といったコメントが寄せられていたぞ。またこの二人のコラボ配信は見てみたいわ。続いては、エデン組の三人を紹介するぜ。エデン組は誰とのコラボ名なのかしら？実はエデン組は、同期のオリバー・エヴァンスさん、レオス・ヴィンセントさん、アクシア・クローネさん、レイン・パターソンさん、ローレン・イロアスさんの5人のコラボ名なんだ。なるほど。今回の3人でエデン組っていうわけじゃないのね。ああ、今回は紹介という形で総称しただけだから、間違わないようにしてくれ。話は戻るが、今回はオリバーさんの 3D お披露目配信を祝うシーンをご覧いただこうと思う。あまりはっちゃけるイメージのない3人だからワクワクしちゃうわ。こちらを今からちょっとお見せいたしましょう。なんだこちらです。これエデン名物、エデンの白い粉です。あー、違法薬物だ。違法ではない。言ったかね、ただの、いやただの酸っぱいビタミン C です。なんだ、そうそう、みんなそう言うんだよな。本当はすごい気持ちよくなったのに。マジでやめろ、これを、マジでやめろ、気持ちよくなった。僕のチャンネルだぞ。はい、ということで今いただきましたので、おまあね、先に、いやいや一緒に行こう。え、一緒に一緒にやろう。じゃあ私が合図出してあげましょう。これはええここにね、
入ってね、お二方準備の方よろしいですか。ちょっと待って、いきますよ。ちょっと待って、じゃあ準備させてください。疲れてるんですよ、疲れてる体に酸っぱいもの、クエン酸が大事っていうことがありますから、これはやっていかなくてはいけないと。はい、いきますよ。それではせーの、ごっくん。あれ来た来た来た、お二人とも。辛い、何辛い、一緒、辛い辛い、酸っぱいんじゃないんですかこれって。酸っぱくて辛い、酸っぱいがすごくて、なんか脳が蒸発してる。よくよくできるね、そうやってなんかリアクションすらできなくなってる。何も喋れない、もう無理、これやばい、やばいよこれ、このほらやばい。あ、大丈夫ですか。え、ダメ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 。ありがとう、今日来てくれて嬉しかったよ。嘘だろ、ありがとうね。よかったね、いいお披露目になったでしょ。なったなった、2人が来てくれて本当に嬉しかった。じゃあちょっとこの後講義しなきゃいけないから。お、うん、だったらその講義の姿を私たちで眺めに行ってあげる。おかしいおかしいおかしい、すごい、おかしいおかしい、うん、え、行く。いや、見に行こう、見学しに行こうかな。あ、じゃあ奥の方で静かにしてて。お、いいです、いいです、静かにしてますよ私。じゃあ行きますよ。はいはい、行きましょう。はーい。はーい。3人ともポテンシャルが高くて天才だわ。ゼオスさんのマッドサイエンティスト感がよくわかるワンシーンだったな。悪友っぽさがにじみ出てるのもたまらないわね。リスナーからは、こういう点を特別に扱わないで思いっきりプロレスしていくエデン組が好きすぎる。ここでレオスが水飲むのマジで天才だと思った。この3人 3D でやいのやいのしてるところもっと見たい。といったコメントが寄せられていたぞ。エンタメと癒しが満載でお腹いっぱいだわ。まだこの後もお腹いっぱいになってもらうぞ。続いては、ファミリーとクズ本社4人のシーンだ。ドーラさん、クズハさん、本間ひまわりさん、八代貴族さんの頭文字から取られたコラボ名なんだぜ。ユニークな名前が多いけど、最後に社がつくだけでなんだか印象が一気に変わるわね。彼らにはそれぞれ父、母、娘、息子とポジションがあって、コラボをするたびにその役回りを自然と発揮するんだ。それぞれの気質に合ってるのね。今回は、息子であるクズハさんが罰ゲームを受けるシーンをご覧いただこうと思う。VR のホラーゲームに大絶叫する彼と、それを見て楽しむ3人がこちらだ。違う、コントローラー渡さなきゃダメだよ。あ、そうなんだ。うん、はい。はい。ああ、だからもう、ああ、だから、ああ、だからもう、そう、どうした、どうした、これ、避けた方がいいから。ちょっと待って、ああ、何これ、ああって言われた。こんな震えるかって。何これ、あ、何これ。いや、ちょっと待って、これ俺が立つとかじゃない。あ、ちょっと待って、もう、待って、なんか見えるな。スタート画面、まだ始まってない。いや、もう、いいわ。でももうこれ何もしなくていいって聞いたんですけど。あ、なに。あ、もう最悪。ちょっと待って、本当に止めて。いけ、もっと。あ、待って、大丈夫。いけ、待って、ちょっと待って。え、どうした。違うんだよね。え、何が。この VR の臨場感。でゴーグル外してどうしたんですか。いや、その換気して。換気いや、ちょっと待って。換気もう一回ワンチャンやってよ。5分。いや、ごめんな、5分。目をつぶってても5分。目をつぶってても5分で。そう、本当にしんどかったらやんなくてもいいよ。そう、本当にしんどいよ。本当にしんどい。マジでギブったら教えて、変わったけど。マジでギブったるよ。もう一回、まだ始まってないから。今の始まってないから。いや、もう絶対来るもん。もう喉枯れちゃったよ。大丈夫。はい、閉めます。怖がる家族を見守る感じがすごくいいわね。ドーラさんの母親感も出てていて、面白いがほっこりするよな。リスナーからは、普段はデブ症なのにドクズだと体張ること割と多いクズハスコ。これがドクズテイテイか。ドクズ本社はマジで人を限界化させるわ。可愛いと草しかえん。といったコメントが寄せられていたぜ。私もこの4人と家族になりたいわ。最後はカナエさん、クズハさんのクロノワールコンビと魔界のリリムさんとのコラボシーンだ。この3人のコラボ名はないの？リスナーから認識されている名前はないので、ここではクロノワ騎士とリリム姫と称してみたぞ。確かに、リリムさんはお姫様って感じがするわ。
同期なのでもともと仲がいいんだが、彼女の自由さに対するクズハさんの反発心が強く、カナエさんがなだめがかりになっているんだ。いい感じにバランスが取れているのね。今回もリリム姫の絶対王政下で二人が頑張るんだ。リリム姫の言うことでも絶対よ、クズハ。そうだよ。正気か。そうだよ。リリム姫が言ったことは全部やんなきゃいけない、うん、やっぱりいや、守ることが一番だから、もう死んじゃね、終わっちゃうからね。うん、そう、もうリリム姫の言うことは絶対逆らっちゃダメだよ、試合中は。分かった。え、そうだよ、リリム姫の言うことは絶対だから、返事もしなきゃ。うん、はいは？きはい。え、なになに、きつって何？え、え、いいの？自害命令されるよ、リリム姫に。はいはい。おー、そうだよ、言えるじゃん、ダーリーなんだかんだ楽しそうなのがテイテイだわ。カナエさんが先に乗るとクズハさんも乗らざるを得ないからな。リスナーからは、騎士になるんだクズハ、リリムちゃん姫に選んでくれてありがとう、姫護衛面白いな、これだけでイベントやってほしいわ、といったコメントが寄せられていたぞ。姫と騎士の世界線はどこかしら。さて、紹介は以上だが、どうだったかな。いろんなライバーさんとのテイテイ瞬間があったけど、男女の組み合わせとなると同性同士とはまた違った魅力があったわね。今回の動画で紹介できたのはほんの一部だから、概要欄の元配信もぜひ見に行ってみてほしいぜ。他にも男女ならではのテイテイシーンがあればコメントで教えてもらえると嬉しいわ。今後もたくさん動画を投稿していくから、チャンネル登録高評価をしていただけるととても励みになるぜ。それではご視聴いただきありがとうございました。今回は2時3時の2期メンバーの尊い瞬間8選を紹介していくぞ。いわゆるテイテイってやつね、ファンの大好物よ。2期メンバーの仲がいい様子や絆を感じる瞬間まで、様々なテイテイは視聴者の心を満たしてくれるんだぜ。推し同士の絡みが見られるのは幸せだわ。2期メンバーの尊いシーンを厳選したので、最後まで楽しんでくれると幸いだぜ。キリーチ、気をつけ。一つ目はハッピートリガーの面々によるハイタッチだ。ハッピートリガーって、剣持東也と夕日リリ、伏見学に家長麦の、2期メンバー4人のコラボユニットよね。たびたびこの4人の LINE や Discord での仲のいいやりとりが夕日リリさんによってさらされ、話題になっていることもあるんだぜ。配信だけじゃなく、裏でも仲がいいのがわかるわね。ああ、今回紹介する動画は夕日リリさんの誕生日ライブでの出来事だぜ。駆けつけたハッピートリガーの面々による尊いシーンがこちらだ。まあ、来てくださった日生の皆さん、伏見学、家長麦、麦森中和樹、はい、剣持と、はい、剣持東也、はい、本当にありがとうございます。ありがとうございます。捨て台詞を吐いて帰ってってください。おじゃあ最後にハイタッチしてもらえますか。お、あ、いいね。え、痛い痛い痛い、無理無理なそんな振り込む強くない、なんか。イエーイバイバイそれでいいんだ、捨て台詞じゃない覚えてろよ何があ、次じゃあ家長ね、なんでそんな振りかぶってくるんだよ。みんな、またな、これが麦の実力だぞ。何が助けてください。よかったね。はい、次、はい、これからもよろしくお願いします。痛いって、はい、嘘じゃん。バイバイ。じゃあ、ラストワック無理なんだね。 3D お披露目お疲れ様でした。いや、ありがとうございます、本当に出演してくださって本当にありがとうございます。忙しい中、いや、本当に。じゃあ、帰っていただいて。タッチないの？するよ。覚えてろよ。ハイタッチっていうライバー同士の触れ合いが見られるなんて本当に尊いわ。そうだな、はい、同期同士お互い分かってる感のあるやり取りが垣間見えるシーンでもあったな。最後の伏見さんとのやり取りからも付き合いの長さが感じられたわ。2期メンバー同士のわちゃわちゃを見て、ファンはエモさも感じたことだろう。リスナーからは、濃厚すぎるテイテイを摂取してしまった。ハイタッチでこんなにも耐える日が来るとは、といったコメントが寄せられていたぞ。一発目から高純度なテイテイだったわね。続いては10歳の小学4年生、森中和樹さんの配信での出来事だ。もともと1期生としてのデビューが予定されていたけど、2期生のシークレット枠としてデビューしたのよね。そうだ、甘え上手な彼女だが、たまに大人っぽい一面を見せるギャップも人気の理由なんだぜ。
確かに大人っぽい考え方や達観した発言もしているわね。そんな彼女の5周年記念逆突配信で剣持さんに感謝を伝える尊いシーンの紹介だ。あのね、刀さんに、はい、あのお礼をずっと言いたかったんだけど言えてなかったことが一個あって。おう、なんだろう。覚えてないと思うんだけど、どうせうん、ネガティブ。うん、カザがさ、うん、今みたいに大人になったりする前にさ、うん、その初めて大人の薬を手に入れた時に発表した後にさ、うん、そのなんか故意的なのか意図的なのかわからないけどさ、うん、かざちゃんは大人になってもロリって言ってくれたじゃん。あー、そうね。そう、あの言葉的にあれだけど、でも当時の体的にはそれのおかげで自信を持って前向きな活動ができるようになったから。そうなんだ。だってなんか大抵君がなんか肯定してくれるからなんかやれたこといっぱいあるからさ。あざちゃん、え？締めっぽくしないで、もっとなんかちゃらけたかねえ、ガックみたいなのやめて。こんな風に思ってたんだ。ガックみたいな返ししないでよ。ソロキャラは一人で十分だから。テイテイのはもちろん恥ずかしそうにしながら感謝を伝える姿が可愛すぎるわ。不安を抱えていた風木さんを剣持さんの一言が救った。ファンにとってあまりにも尊いエピソードなんだぜ。最後に伏見さんの名前が出るところも2期メンバーへの愛が感じられたわね。リスナーからは、どうかざていていすぎるだろ、この2人からしか得られない栄養素があるといったコメントが寄せられていたぞ。みんなしっかりと栄養補給できたみたいね。続いてはクソマロの王としても名高い剣持東也さんの配信での出来事だ。さっき紹介した動画でも話が出てたけど、剣持さんはロリコンとしても有名だよね。ロリが絡むと気持ち悪いお兄さんになってしまうほどだと聞いたわ。そうだな。そんな彼は自身のラジオ配信で鈴鹿歌子さんとコラボしたんだが、その際に2人は2期メンバーの雰囲気と今後の2期生コラボについて語っているんだぜ。鈴鹿歌子さんといえば BL 大好き下ネタまみれの配信でおなじみよね。ああ、いろいろとヤバい2人の尊いシーンがこちらだ。いや、それでね、2期生ってフリーダムでいいですよね、なんかね。そうですね、みんなね、うん、自分の好きなことをやってる感がね、いいですね。やっぱ1期2期はね、僕はなんか結構いろんなところで言ってますけど、なんか成功というか、ね、っていうところがゴールから始まってないので、なんか好きに始める人たちの延長線が今もあるって感じでいいですよね。あー、なるほどね、うん、もうネット上で自由に暴れ回るみたいな。はいはいはい。いやー、ということでなんか2期生コラボみたいなのもね、なんかやりたいみたいなの結構2期生言ってるじゃないですか。はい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 。多分ギルザレン次第ですけど、いつか実現する際にはまたよろしくお願いしますね。やりたいですよ、うん、男女に分かれての王様ゲーム。いやー、それマジで博打なんだよな。歌子姉さんと、まあ一応カザちゃんも危険だから、その2人覗いたらマジでこっちのターンになるんだけどな。欲しいんだよな。え、なんでその2人を除く。あ、私たちがじゃあ王になればいいんじゃない、ずっと。いや、何の話。王様。いや、違うよ。私とカザが王様だったらいいんじゃないですか。よくないよ、それただの命令じゃん。それただ何でも許される世界って。そんなことはないうん、まあまあまあ、まあ、いやでもね、博打なんだよな。こっちになんかちゃんと王になれたら、うん、めちゃめちゃこっち僕とは楽しい世界が始まるから。いやー、いや、なんか、いや、そうですね、いずれ戦いましょう、そうなったら。あ、のれの、あ、じゃあ OK と。いや、違います、ゲージ取れた。いや、他のやつが許さないと思うよ。みんなそれぞれ自由にやっているけど、ちゃんと仲がいいのはテイテイすぎるわ。あー、歌子お姉さんの前ではタジタジな様子の剣持さんも尊い要素の一つだな。さすが、あの八百屋大戦に参加していた歌子お姉さんは強いわ。歌子お姉さんには、誰も勝てないんだぜ。リスナーからは、そんな2期生が好き、2期生コラボ絶対やってくれ、といったコメントが寄せられていたぞ。コラボが実現するのを心待ちにしているわ。続いてはハッピートリガー4人でマリオカートを配信していた際の出来事だ。引きこもりの中学3年生、家永麦さんがとことんいじられることになったんだぜ。家永麦さんといえば、驚いた時の鋭い悲鳴が有名よね。そ
そうだな、その悲鳴は TikTok でも話題になり怪獣ちゃんという異名も持っているんだぞ。2期メンバーはみんなキャラが濃いし、誰一人欠けることがなくてすごいわ。ああ、では家長さんがいじられまくっているシーンをご覧いただこう。よしよしよし、ガック、コイン取んないで麦のガラガラ、タバコ吸ってる家長ダメだからな、タバコはな。お前になって悪いこと、何になったってそういうことかよ家長ないよ、違う、一緒に警察行こうな。違う、楽しいとなんかタンカラちゃんだよ。なお悪いよ、なおかわかんないけど誰か助けてよ。タンカラものは助けられませんね。かわいい。そしてみんな仲良しすぎて幸せな気持ちになったわよ。タバコいじりをするみんなと必死に否定する家長さん、このシーンは2期生オタクの心に染み渡るんだぜ。家長さんの楽しいとタンが絡んじゃうという発言も、定点を加速させているわよ。リスナーからは、こういうの助かる、同期にガンガン突っ込んでいくの本当仲いいね、といったコメントが寄せられていたぞ。みんな2期メンバーの定点に助けられているようね。続いては名門ギルザレン家の源頭手、ギルザレン3世の配信での出来事だ。全然配信をしないギルザレンさんの貴重な配信じゃない。名前は知っているけど、声は聞いたことがないリスナーも多いと聞くわ。ああ、そんなミステリアスなギルザレンさんは、フミノタマキさんとコラボをしていたんだぜ。フミノタマキさん、ここでは話しきれないほどヤバいエピソードがある猫さんよ。もともとの仮名だった野良猫は、今では愛称になっているわね。そんな二次三次の問題猫と、ガーリックライスが大好きなヴァンパイア。二人の尊いシーンの紹介だ。フナムシはちょっとやだから。わかるのだね、猫のくせに。は？ヴァンパイアのくせに。なんだ？生意気なんだよ。え、縄張り争いか、さっそい。ここはヴァンパイアの引き地だぞ、ほら。え？わー！そこはさ、ちょっとやめて。え、なんだ？あー！あー！カラス来た。あー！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 ちょっとサメ早めるぞ。何が？いや、なんでもない。こっちのセリフだ、ふみのくん。いや、でもふみのくんとね、こうやってゆっくりお話すこともね、あまりないですから。フカヒレ作ればいいじゃん。フカヒレなんで？フカヒレ？あー、なるほどね。美味しいからね、フカヒレは。でもね、もう違法漁業だから、それは。捕まるんだ。よくないんだ、それは。よくないの？もうライバーとしてはそういうことも知っていかないといけないよ、今後。私、人権ないからね。法律とか、全然ね、聞かないよ。なるほどね。それはそれとして、やっぱりね、社会的なね、やっぱ貢献する立場である我々ライバーはね、社会的なやっぱりルールっていうのをね、守らないといけないんだよ。貢献すべきなんだったら毎日配信したら、はあ、今日も天気がいいね、ふみのくん。今日何日目かな、ね、フカヒレでも食べるかい、ふみのくん。最近ね、よく取れるんだ、こっちでは。フカヒレがさ、毎日更新したらどうかな。美味しいよ、フカヒレは。お、そろそろ焚き火来たな、フカヒレが。明日も買っても配信しようか。ああ、いい匂いだ、いい匂い。美味しそうな、フカヒレが近づいてきたぞ、ふみのくん。明日も待ちます。チュール、チュール。ずっと二人で仲良く言い争ってて尊いがすぎるわ。そうだな、この独特でカオスな雰囲気も二人ならではのもの。間違いなく定型だな。フミノさんの鋭すぎるツッコミを必死でごまかすギルザレンさん。この二人はまさに名コンビね。カラスのモノマネのうまさにも驚いたよな。リスナーからは、この二人の組み合わせ最高。この空気うますぎ。といったコメントが寄せられていたぞ。2期メンバーの自由さがうかがえるシーンだったわね。続いては先ほども紹介した森中和樹さんの配信での出来事だぜ。森中さんは、子供だからって舐められたくないという言動がなんとも愛くるしいのよね。そうだ、ケンモチさんとボンバーマンの配信をしていたんだが、森中さんの強がりな部分が見られるんだぜ。10日だね、すでに尊いわ。それでは早速ご覧いただこう。いつもひどいことばっか言うよ。いいなぁ、チーは。メガネ先輩は優しくていいなぁ。いや、別に。何？そうか、よその子が羨ましいから、なんか家族みたいな。そんなお父さん嫌みたいな。いや、別に君も。なんでそんな、あの、二人のお兄ちゃんとロリの組み合わせが決定したみたいな言い回しをするんだ。え、してないよ、別に。だって、チンハジがさっき、この前さ、あれ配信してたから、その時優しいなと思って見てたから、言ったわけだよ。え、何言ってんだよ。そうか、優しい子供扱いされたのか。おー、よちよちよく勝てましたね。かといって大人扱いしないのはそっちでしょ。ちーちゃんだって別に大人扱いはされてなくないか。だって、だから優しいじゃん、
君優しくないわ。なんかよくわかんないけど可愛いこと言ってんなってな。なんなの君さ、そう褒め言葉しかないよね。そう、どう結局そこなんだよ。そう、君の褒め言葉はそう可愛いしかないんだよ。そう。そうか、可愛い以外に言われたいのか。言われたくないよ。別に言われた言われた。なんて言われたいんだろうな。違う。可愛いだけじゃ物足りないか。違う。なんなのよこれ。こんな低低空間がこの世にあるかしら。ゆうきちひろさんと渋谷はじめさんの関係性が羨ましい森中さんを、あやすけんもちさん。これはまさに低低だよな。けんもちさんに大人扱いされたい森中さんの可愛さにノックアウトされたファンも多いと思うわ。リスナーからは、控えめに言って最高。尊すぎるだろ結婚しろ。といったコメントが寄せられていたぞ。これには10日座ファンも大満足ね。続いては2期メンバーを突然招集するという配信での出来事だ。あの、いちごミルク海牛の女の子、牛見いちごさんもいるんだぜ。牛見さんといえば、素直で豪快な言動が見ていて楽しいのよね。暴れ海牛なんて異名もあるけど、リスナーのことを大事にしてくれる素敵な海牛さんよ。そうだな、今回のシーンでは牛見さんをはじめ、7人の2期メンバーたちが集まっているんだが、またしても家永麦さんがいじられることになるんだぞ。そんな尊いシーンの紹介だ。うたこ。はいはい。見て、この配置、うん、あ、ちょっと待って、あ、ごめん、あの画面見てなかった。あ、はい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 。やめてくれるかな。すごい近くない、あの近い方々が他人が勝手に近づけただけでもいいのか。ちょっと違いますよね。これでいいんだ。これでいいのか。これでいいのか。遠いよりは近い方が嬉しいよね。そうだよね。そうだ、うたこが絶対喜ぶと思って。カップ煽りするやつがカプチューに捕まんだよ。できねえ。肌はイータの近くに寄ろう。やったー。やったー。で、ブギちゃんは、ちょっと離れて。なんで？かわいそう。なんでだよ。トリガーと違う人で分けてるから、これは。そう、あ、そうかよ。ちょっと待ってこないよ。ファクトリーあるじゃんって歯向かってこないと僕が悪いじゃん。この2期メンバーの実家のような安心感最高だわ。このような仲良しいじりからは付き合いの長さが感じられて尊いんだぜ。その後同じ配信ではケンモチさんがゲームの設定を間違ってしまい、ここぞとばかりに攻撃を受けるシーンがあるんだぞ。そのシーンがこちらだ。このラウンド数ってさ、一周のことを1ラウンド、うん、それとも1問、やっべ、え、16じゃん。そうや、やってるよ。作り直します。あたんくよ、これだからよ。何がプロだよ、バカ。つまらんつまらん、もう帰っていいかこれ。俺の方が詳しいから僕の恥ずかしいな。ほんと切り抜けてればいいんだよな、そこだけ。はぁ、任せたらこれだもんな。ここだとばかりに攻撃を加えてくれる。耐久配信になっちゃうよ。うたこ姉さん殴るタイプじゃないでしょうが。2期メンバーのわちゃわちゃしているシーン、空気が美味しすぎるわよ。これだけ2期メンバーが集まっている時点でファンにとってはたまらない瞬間なんだぜ。さらにこんな仲良い姿を見せつけられたら、ファンはおかしくなってしまうことだろう。私も2期メンバー定々すぎてニヤニヤが止まらなかったわよ。リスナーからは、殴ぐり合えるのって最高な関係だと思う、2期生最高といったコメントが寄せられていたぞ。今後全員揃っているところが見られるといいわね。続いては大学2年生で19歳の伏見岳さんだ。彼がハッピートリガーの配信中に誕生日サプライズをされたという出来事だぜ。伏見さんは岳くんの愛称で親しまれていて、オア岳配信が人気なのよね。彼の犬っぽい性格もファンから愛されているんだよな。ではそんな彼が誕生日を祝われるシーンをご覧いただこう。本日伏見岳、はい、誕生日ということで、はい、誕生日おめでとうございます。おめでとうございます。ハッピーバースデートゥーユー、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 おめでとうございます。うわぁ、あ、そうだった、忘れてた。ちょっと待って、今音割りしたんじゃないか。すいません。さあみんなの鼓膜やるぞ。もう一本。ありがとうございました。ありがとうございます。まあおしょうゆ臭いよ。臭いよ。あ、危ねえ、ちょっと危ねえところに。おい、
何本持ってんだよ。本当に普通に動くって書いてある。はい。ありがとうございます。おめでとうございます。いやなんか何も言ってくれないからちょっと。うわマジか。超嬉しいな。あと。おめでとう。おめでとう。おめでとうございます。超嬉しいな。よろしくお願いします。あ、ありがとうしか言えない。はい。おめでとうございます。おめでとう。じゃあ終わったらじゃあみんなで美味しく食べようか。うん。ありがとうございます。あとレイちゃんあるかな。スタッフさん出せますか。出さなくていいよ。何何？ああ待って思ってた以上に大きくで、ああ。リリちゃんが書いたらしいですね。今日の配信の時にガッツということで。思ってた以上に大きくて。ありがとうございます。もっとちっちゃくなかった。おめでとうございます。すごいね本当に上手。すごいすごい。麦ピンクだ。麦ピンクですみたいな。はいおめでとうございます。いやもう本当に感無量つか。天を仰ぐな。こんなに嬉しい誕生日もないな。あとはい。はい、こんな感じでハプテルの絆は偉大です。ガックンが本当に嬉しそうにしていてなんか涙が出てきたわよ。2期メンバーの熱い絆を感じられる素晴らしいシーンだよな。私のように思わず涙してしまったファンも多いと思うわ。リスナーからは丁寧に溢れてる、目から汗が、といったコメントが寄せられていたぞ。ちなみにこの動画の最後はみんなで声を合わせピースと言って締めくくられたところも尊かったんだぜ。元配信をチェックしなきゃね。さて、紹介は以上だったがどうだったかな？2期メンバーテイテイ、この一言に尽きるわよ。ああ、ふざけ合うシーンから感動のシーン。